皆さん、こんにちは。本日、悲しいお知らせがあります。日本のブライダル業界に革命を起こした伝説のウェディングドレスデザイナー桂由美さんが2024年4月26日94歳でお亡くなりになりました。桂由美さんは1932年4月24日東京都でお生まれになりました。共立女子大学を卒業後フランスへ留学、そして1964年日本初のブライダル専門店をオープンさせました。当時の日本では結婚式といえば和装が当たり前の時代、ウェディングドレスを着る花嫁はわずか 3% ほどだったそうです。そんな中、桂さんはブライダルの伝道師として日本にウェディングドレスを広めるべく活動を始めました。しかし道のりは平坦ではありませんでした。着物業界からの嫌がらせや注文キャンセルなどのトラブル、素材集めにも苦労したそうです。赤字続きで社員に給料を渡すのがやっとの状態が10年近く続いたとのこと。それでも桂さんは諦めませんでした。転機となったのが1981年のニューヨークコレクション。桂さんの代表作となるユミラインを発表し大きな注目を集めました。そして同年のチャールズ皇太子とダイアナ妃の結婚式、桂さんのドレスが披露されたことで一気に世界的な人気に火がつきました。ダイアナ妃の結婚式で成功を収めた桂さん、その後もパリコレクションに12分間のショーになんと5000万円もの費用をかけて挑戦します。バブル経済真っ只中の当時、破格の費用をかけたステージでしたが、その甲斐あって見事成功を収めました。その後も桂さんの活躍はとどまることを知りませんでした。1993年ローマ法王に彩服を献上、1999年には東洋人で初めてイタリアファッション協会の正会員となり、パリコレクションにも参加しています。現在までに70万人以上の花嫁さんが桂さんのドレスを着用したと言われています。まさに日本のウェディング業界に革命を起こした第一人者でした。プライベートでは42歳の時にお見合いで出会った元大蔵省官僚の結城義人さんと結婚。結城さんは東大卒のエリートで桂さんの11歳年上でした。実は桂さん自身も結婚前に36回のお見合いを経験していたそうです。そして義人さんは桂さんにとって37人目のお見合い相手でした。出会ってから3ヶ月後のデートの際、義人さんから20年早く会いたかったとプロポーズされたのだとか。桂さんの結婚に関しての譲れない条件は、尊敬できる人であること、きちんと自分の仕事を持っている人、そして自分の仕事に口出ししない人だったそうです。義人さんはまさにその条件に合う方だったのでしょう。二人の間に子供はいませんでしたが、お互いを深く理解し合える本当の伴侶を得られたのでしょう。充実した結婚生活だったのではないでしょうか。二人の結婚式はとてもユニークなものだったようですよ。披露宴は立食パーティー形式で、招待客は好きな時間に来てすぐ帰れるようになっていたとか。さらになんと新郎新婦が司会進行を務めたそうです。披露宴では義人さんが売れ残り同士仲良くやりますと挨拶をし、笑いを誘ったというエピソードも。招待客の多くが多忙な政治家や官僚だったことから、そのようなスタイルになったのだとか。そんな斬新な披露宴は大きな注目を集めました。桂さんは義人さんについて、仕事を応援し尊重してくれた、私も60歳で司法試験に合格した彼を心から尊敬していたと語っていました。お互いに仕事を持ち尊重し合える関係性は夫婦としての理想像ですよね。残念ながら義人さんは1990年71歳でお亡くなりになりました。最後に残した言葉は、葬式はやるな。義人さんらしい潔い言葉だったのではないでしょうか。そんな義人さんを忍び、桂さんは、黒柳徹子は髪型ですぐわかる、お前は有名じゃないからターバンで覚えてもらうしかないという夫の遺言を守り続けました。今やターバンは桂さんのトレードマークとなっていましたね。さて、
そんな桂由美さんの半生がドラマ化され、タイトル晴れの日シンデレラとして2024年2月24日に放送されました。主演を務めた女優の高梨臨さんはドラマの撮影を振り返り、次のようにコメントしています。桂由美さんについては、もちろん第一線で活躍されているウェディングドレスのデザイナーさんで、トレードマークのターバンをされている方だいうことは知っていたのですが、でもそれくらいしか知りませんでした。ですので、お話をいただいて、どういった人生を歩んでこられたのか、とても興味を惹かれました。そして今もご活躍されている方でもあるので、ご本人がご覧になる、私がやってこんなんじゃないと思われたらやだな、というドキドキと責任も感じました。どうしようかな、できるかなと不安な気持ちもあったのですが、台本を読ませていただいたら、すごく素敵なお話で、この役だったら演じてみたい、挑戦してみたいと思いました。桂さんがこんなに面白く素敵な人生を歩んでいるんだというのがシンプルに楽しかったです。桂由美さんに初めて会った時は、台本を読んでいる中でなんとなく想像はしていましたが、初めてお姿を見た時はあまりのオーラに固まってしまいました。ただお話をさせていただくと、とても優しくて温かくいろんなお話をしていただきました。先生から握手しましょうと言ってくださったのも、私のこともすごく考えて緊張しないようにしてくださっているんだなと、思いやりのある人を喜ばせる仕事をずっとやってきた方だから、出せる気遣いも伝わってきて、さすがだなと感じました。おそらく私くらいの世代は、先生の今のお姿は知っていても、若い頃のことはほとんど知らないと思います。仕事に恋をして、情熱を燃やして、日本のブライダルを変えてこられた、その情熱について自分もとても心を打たれました。皆さんにもその先生の情熱を伝えられるように取り組んでいきたいです。ぜひ楽しみにしていただけたらと思います。高梨さんのコメントからは、桂さんへの尊敬の念と役への思いの強さが伝わってきますね。ドラマの衣装やドレスのデザインは、なんと桂さん本人が監修、劇中のドレスはリアリティ満点のものになっていましたね。94歳までの現役生活で桂由美さんは数々の功績を残されました。最近では日本の伝統技術を世界に広めようと、着物を現代風にアレンジしたデザインにも挑戦。そのセンスの良さはパリコレでも高く評価されていました。時代とともに変化する女性のニーズを的確に捉え、新しいものを生み出し続ける姿勢、桂さんの仕事への情熱は生涯尽きることがありませんでした。パリコレに出展する際はデザインだけでなく、モデル選びにも徹底的にこだわっていたそうです。800人ものモデルの中から200人に絞り、最終的には15人前後まで選抜するというかなりの厳しい審査眼だったのだとか。あなた足が短いわね、胴が長いわね、容赦なく欠点を指摘し、容姿端麗だけでは選ばれない狭き門だったようです。ここまでこだわるのは、デザイナー冥利に尽きる瞬間を作り出すため、妥協を許さない桂さんのプロ根性がうかがえるエピソードですね。これまでの功績が認められ、桂さんは数々の賞を受賞されてきました。1993年には外務大臣表彰、2019年には文化庁長官表彰を受賞。まさに日本が誇るファッションデザイナーでした。桂さんのブランド弓桂は世界中の花嫁たちを魅了し続けました。お金がないならレンタルでいいじゃない、ドレスを着る夢は諦めなくていい、という桂さんの言葉は多くの女性の心に響いたことでしょう。パリコレでも弓桂の名は知られるように、日本のウェディングドレスを世界に広めた桂さんの功績は計り知れません。50年以上にわたりウェディングドレス一筋に生きてこられた桂由美さん、花嫁さんの夢を叶えるという信念を貫き続け、数多くの女性を幸せへと導いてくださいました。人生100年時代と言われる昨今、女性がいつまでも輝き続けるためには好奇心を持ち続けることが大切、新しいことにチャレンジし時代の変化に対応していく、
それが若さの秘訣だと思います。桂さんが最後まで発信され続けたメッセージは私たちの心に深く刻まれることでしょう。桂由美さんの人生を振り返ると、諦めない心と挑戦し続ける勇気の大切さを教えてくれます。終戦直後の焼け野原からオートクチュールの最高峰パリコレまで、そのファッション人生はまさに奇跡の連続でした。ナイナイ尽くしの中でどうすれば花嫁の夢を叶えられるのか、桂さんは知恵を絞り工夫を重ねました。一つ一つのドレスに花嫁への愛情を込めて、ファッションに正解はないという言葉も印象的です。自分の信じる道を突き進む勇気、桂さんから学ぶべきことはたくさんありますね。若い世代のデザイナーに対しても惜しみなくアドバイスをしてくださったそうです。常にアンテナを張って時代の空気を読むこと、そして枠にとらわれず自由な発想を大切にすること。最後まで現役で走り続けた桂由美さん、ファッションへの情熱は生涯衰えることがありませんでした。ドレスを着るのは一生に一度、花嫁さんの人生で最も幸せで美しい瞬間、その思い出を形にするのが私の仕事です。桂さんにとってドレス作りとは単なるファッションではなく、花嫁さんの人生に寄り添うこと、一人一人の花嫁の幸せを心から願っていたのですね。そんな桂さんの思いはこれからも弓桂のドレスに受け継がれていくことでしょう。夢を叶える仕事を選び、女性の幸せのために人生を捧げた桂由美さん、今はゆっくりとお休みください。本当に長い間お疲れ様でした。そしてたくさんの夢と感動をありがとうございました。桂さんの教えを胸に、これからも私たちは前を向いて生きていきます。桂由美さんの功績は日本のファッション史に大きな足跡を残しました。しかし桂さんの魅力はデザイナーとしての才能だけではありません。人として、女性として、多くの人々を魅了してやまない温かくて優しい人柄こそが桂さんの最大の魅力だったのではないでしょうか。ファッションは上辺だけの世界だと思われがちですが、本当に大切なのは服の向こうにいるお客様の笑顔なんです。桂さんはいつもドレスを着る花嫁さんのことを第一に考えていました。ただ綺麗なドレスを作るのではなく、一人一人に寄り添い幸せを願う、そんな桂さんの姿勢こそが多くの女性たちの心を掴んで離さなかったのでしょう。ファッションは時代とともに移り変わりますが、女性の美しさは普遍的なもの。時代が変わっても女性が輝き続けられるよう、これからも精進していきたいと思います。桂さんのこの言葉は今この時代を生きる私たちにも勇気と希望を与えてくれます。急速に変化する現代社会の中で、私たち一人一人が自分らしく生きていくことの大切さを教えてくれているようです。桂由美さんが残してくれた功績と思い出は、これからも多くの人々の心の中で輝き続けることでしょう。改めて桂由美さんのご冥福を心よりお祈り申し上げます。桂由美さんの歩まれた道のりは、これからのファッション界を目指す若者たちにとって大きな指針となるはずです。桂さんが切り開いてきた道は決して平坦ではありませんでした。時には挫折し悩むこともあったでしょう。それでも桂さんは花嫁さんの幸せという夢を追い続けました。どんな困難もものともせず、ひたむきに情熱を持って、その姿は夢を持つすべての人々に勇気を与えてくれます。諦めなければ夢は必ず叶う、桂さんの人生がそう語りかけているようです。そして何より、桂さんが大切にされていたのは人とのつながりでした。ドレスを通して花嫁さんとの絆を深める、スタッフや関係者とも心を通わせる、一人では決して成し得なかった偉業を桂さんは多くの人々に支えられて成し遂げたのです。ファッションは一見個人の表現のように思われがちです。しかし桂さんはファッションとは愛情だとおっしゃっていました。自分だけでなく周りの人々への愛情があってこそ最高の作品が生まれる、その教えはファッションの世界だけでなく
私たちの人生すべてに当てはまるのではないでしょうか。桂由美さんが残してくださった功績と思い出は永遠に色褪せることはないでしょう。今はただ安らかにお眠りくださいとお祈りするばかりです。桂由美さんの素晴らしい功績と温かなお人柄を忍び、心よりご冥福をお祈りいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。